皆さんこんにちは、鈴鹿です。時計の針も19時を回りました。今夜も始まりました FM サタデーということで、皆様週末いかがお過ごしでしょうか。はい、やっとね週末やってきたぜっていう感じだと思うんですけれども、最近はねすごい暑くてね、余計になんかバテちゃって、1週間長かったなっていう方多いんじゃないかなっていうふうに思います。はい、というわけで今日のですね FM サタデーは、私のお気に入りの一曲じゃないな、お気に入りのソングをご紹介していきたいと思います。 Favorite song ですね。はい、最近よく聴いている曲を皆様にご紹介していきたいと思います。もう FM サタデーをやるのがかなり久しぶりなので、かなり前なんですよね。懐かしいなーっていう方の方が多いんじゃないかなと思いますし、 FM サタデーをね最近やってなかったので、初めて FM サタデーご覧になられる方も多いんじゃないかなというふうに思うんですけれども、まあご覧の通りですね、こんな感じでラジオ番組風、もう本人はねラジオをやってる感覚でなりきってやってるので、温かく見守っていただきたいと思います。子供の時はラジオを車で聞くのがねなんか嫌いだったんですけど、なんかねすごい寂しい気持ちになったんですよ。ラジオ聞く機会欲しいななんて最近思ってるぐらい、ラジオにハマっちゃってて、なんかラジオの良さをやっと分かる年齢になってきたんかなっていうふうに思ってます。はい、前置きが大変長くなりましたけれども、いつも通りなんですけどね、いつもおばあちゃんに喋りすぎって言われるんですけど、もう喋り出すと止まらないので、はい、もう早速本題に入っちゃいたいと思います。今日ご紹介するのはですね、全部で10曲をピックアップしてきました。私が最近よく聴いているお気に入りの曲、フェイバリットソング、皆さんにご紹介していきたいと思います。まず1曲目はこちら、ヘイリー・スタインフィールド、スタービングです。スターヴィングとはですね、めちゃくちゃお腹減ってるっていう意味みたいで、ハングリーよりもさらに強い意味を持つみたいです。この曲はラブソングになりますので、あなたを欲している、求めているというですね意味に使われているんじゃないかなというふうに私は考えます。まあ肉食系女子の一曲となっておりますのでね、ぜひ肉食系女子だよっていう方聴いていただきたい一曲となっております。 NEXT SONG はマジックのルードになります。トロント出身のレゲエフュージョンバン、この1曲はプロポーズに行く日の1曲になってますので、ぜひですねプロポーズに今から行くよという時に聴いていただきたいんですけれど もうこの曲のサウンドがですね、全くプロポーズに行く前のサウンドではないというのがね大変面白いなって思います。もう私この意味を知るまではビーチで聴く1曲だと思ってました。はい、プロポーズの曲なんていうのね全然知りませんでした。引き続きましてマジックのレッドドレスです。はい、これはね男性の方あるあるだと思うんですけど、冒頭の歌詞がですね、彼女がなかなか服を選んでくれなくて何でもいいから着てくれという一曲になっております。まあ、彼女はですね悩んだ挙句赤のドレスを選んだんですけれども、最終的にはねこの男性の方もですね、その赤いドレスどうやって脱がそうかなっていういやらしい考えになったという曲になっております。はい、まあ、そういう気分になった時に聴いてほしいですね。はい、続いての曲はこちらです。ラッパーといえばねこの人なしでは考えられないと思います。ピットブルの Time of Our Lives フィーチャリングニーヨです。この曲はですね、まあテンポが速くてノリノリで聴けるのでテンション上げたい時に私はよく聴いてるんですけれども、この曲の歌詞を知ってびっくりしました。家賃が払えないけどクラブに行くお金はちょうどあるよっていうすごいダメ人間の歌でした。はい、それをノリノリで私は聴いてました。はい、続いての一曲はこちら、最近すごく人気になっておりますショーン・メンデスの If I Can Have You です。君しか考えられない、もう君なしでは生きていけないというね熱いラブソングになっております。日本人がねもう君なしでは生きていけないよって言ったらなんかすごいってなるんですけど、海外の方がねもう君なしでは生きていけないよって言ったらわーってなる、この違いなんでしょうか。続いての曲はチャーリー・プースフィーチャリングメーガン・トレイナーのマーヴィン・ゲイです。この曲はですねもうかなり熱いラブソングになっておりまして、まあ、タイトルのマーヴィン・ゲイという方はですね実際に昔おられた歌手の方みたいで、まあ、要するにねこの曲言ってしまったのちょめちょめの一曲となっておりますので、皆さん一回聴いてみてください。すごく素敵なサウンドなんですけどね、ちょめちょめの歌だったみたいです。はい、最近爆発的な人気ですね、クイーン・フォット・ボトム・ガールです。
歌詞を調べて意味を調べてちょっとね解釈が難しいなというふうに感じたんですけれども、まあ、簡単に言うとお尻な大きな女の子の歌みたいです。君たちがこのロックの世界を回してるんだよっていう感じで、私的な解釈ですけど、なんかねフレディの生き様とちょっとなんか被るというか、映画の中でも出てきましたけど、そういう時代をね象徴しているんじゃないかなというふうに感じました。伝説の歌手じゃないかなと私は思っております。エアロスミスのクライムです。この曲はですね、私の生まれ年1993にリリースされた曲となっております。大失恋の曲なんですね。失恋しちゃったけどね、最後にお前に送る思いを叫んだ曲かなというふうに。サウンドもすごく素晴らしくて、曲調のね変化がすごい楽しい曲。続いての曲もですね、エアロスミス様の曲になっております。クレイジーです。エアロスミスを聞き出したのは最近妹の影響なんですけれども、まあ、ずるい女の曲ということで、まあ、どの時代にもねこのずるい女っていうのはいるもんですね。まあ、火をつけておいて去っていくんだねっていう、そのずるい女の曲になっております。ではね、最後の一曲はこちら。すごいね、懐かしい方もおられると思うんですけども、イーグルスの Take It Easy です。曲の途中で出てくるんですけれども、車が故障しちゃって道端に止めてヒッチハイクしている男性が、まあ女の子がね乗せてくれないかなっていう下心満載でヒッチハイクしているという一曲です。はい、いかがでしたでしょうか。今夜の FM サタデーは私のお気に入りソング、フェイバリットソングをご紹介しました。全部でね10曲ご紹介したんですけれども、テンポよくいったのでね、すごいあっという間だったんですけれども、すごい楽しいですね。はい、皆様お気に入りの1曲見つかりましたら、ぜひ一度お聴きいただきたいと思います。皆様のですねお気に入りの曲なんかも教えていただけると嬉しいなというふうに思います。というわけでお時間となってまいりましたので、本日の FM サタデーここまでとなります。土曜日の夜ということでね、まあ、明日も休みの方、まあ、お仕事の方もおられると思うんですけれども、まあね明日は日曜日ということで、週末楽しんでいただきたいと思います。下の概要欄に今日ご紹介しました曲のプレイリスト載せておりますので、ぜひ気になる曲があった方はチェックしていただきたいと思います。そして私のインスタグラム、ツイッターの URL 貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。